さん、なかなかショールームがその前日、お誕生日になる前の時間にもうでそち時間的にできなくて、で今日は無理かなって思ったけど、でもちょっとせっかく誕生日当日だからそうやりたいなって思って今つけました。めっちゃ遅いそう時差がめっちゃあるから、そう時差があるからね、こっちは今ねやばいよ時間こっちはまだ11日になったばっかりで、そうメンバーと一緒にそうジャンプしてくれて、みんながそうインスタと X にも載せたけど、みんなが飛んでくれました。嬉しいもうすぐこっち朝の4時やばい夜中しおくがいる。しおくもね今からシャワーかな。私もシャワーまだ浴びてないけど、そうやばいよね、おもろいそう日本でも全然起きてる。深夜配信すぎる。でもね日本時間で計算しないとショールームはね多分できないから、そうなんだよ。うんそう、うん、ゆうきありがとう、ゆうきなんかハートありがとう。はなちゃんと人もなんでわかる、なんかポストしてた、今ピザ食べてる、なんかやってる。めっちゃシャワーの音ごめんね、本当に申し訳ない。ユージの美術なんかセブの時は配信してるの、さんセブの時はさ、しょうこがさ配信しててリサお風呂入ってたからさ逆、今配信してるんだ、見たい。ちょっとだけでもさっきまで一緒にいたよ、さっきまで一緒にいて、はなちゃんもなんか配信しよっかなどうしよっかなみたいなこと言ってたんよ。そしたら本当だ、音鳴っちゃうかな、待っておもろい、ピザ食べてんのかわいい。そう今日はめっちゃねもう SNS いっぱい上げて、 TikTok もお誕生日のやつ上げて、で昨日 TikTok 上げたんだけどまだね共有してない、東北さんの歌撮った、かわいいよね、やばいよね普通に。でもなんか花ちゃんとか瞳もまだ起きてるって思ったらなんか大丈夫そうだって、まだだよね。そういっぱいあれ可愛かった、ありがとう共有ね。まだでしかもシュークリームも上がってたし、そうシュークリームも上がってた、この後全部コメントするんだってありがとう。シュークリームでもシュークリームもね別ので、もうピザ届けに行こうかって、さん、そうシュークリームもそうバイそうたくさん、昨日はストレートツインにしたんだよ、高めのここぐらいめっちゃ高め、昨日はなんかねファンミーティングみたいな、なんだっけディスカッションみたいな初めてのやつだったんだけど、めっちゃねおもろかった、おもろくて、なんかさ日本ではさやばい発言してるって思ってるけどさ、なんかまだみんな日本の方がいてさ、やっぱ日本のこうファンの方はさやっぱいつもの私をめっちゃ知ってくださってるからさあれだけどさそう X でめっちゃね動画もう森さんもめっちゃ見た、私ってマジキョロキョロしてた、やばい、そう透明人間の動画やばない、私なんか海外だとなんか本当にそういうのってガチでやばいのかもって思ってさ、なんか大丈夫かなって思いながら言っちゃったよね普通にいろいろ初ねほらそれな本当にありがとう、そう
明人間やばいよね。でも一応ちょっと言ったんだよ、なんか透明人間になりたくてちょっとなんかやばいんで、やばいちょっと怖いけどみたいな、ちょっと言ったんだけど、でもやばか、やばいよね、だいぶやば発言をしてしまいました。今日の髪型めっちゃ好き、クラゲだよ、クラゲちゃん。リサってクラゲしたことある？多分ない気がする。え、ね、どう思うね、リサクラゲ初めてアメリカ人、え、そうかな、不安だったよめっちゃ僕おもろい。あ、セーラームーンやってたよね、やっぱやったことないのかも、初だったかな。でもめっちゃ涼しい、花ちゃんありがとうございます。めっちゃさ涼しい。あ、浴衣、待って、2回目かも。めっちゃ涼しかった、本当に最高案件。しかも今日妖精さんの衣装だったから、ここにもねリボンつけて、写真もね撮ったから載せるね、また後日になっちゃうかもだけど、ストレートツインの写真もね撮ったよ。めっちゃ涼しい、あんまりやらないからもしれないって思ったから、クラゲで TikTok も撮ったからあげるね。ちょっとまだ先かもしれないけど、アメリカ今4時2分朝の。それは5時までやるって、さんマジ、え、クラゲかっこいい、好き、ほんと明日意外と早いよ、さんもうここまで来たらオールがいいんじゃんってなってきたよ。アメリカね暑いけど、なんか湿気があんまりないかも、最初湿気を感じたけど、うん、飛行機でめっちゃ寝れるからね。でも朝早くない、あ、まあ、まあめっちゃね早いわけではない、でもまあ早い。寝る気ない？今何してるの？何してる？どこにいる？誕生日おめでとう、ありがとう。東京37度暑いよね、本当に本当にさ。私深夜配信本当大好きだから、めっちゃなんか不思議な気持ちで嬉しい。だからね聞いてほしい、私荷造りをね前日にの前日なんかいっぱいあったんだよ、なんかね撮影もあったし、なんかいろいろあったたんだけど、帰ってきた、その日帰ってきたのが18時ぐらいで、え、そうそう福岡も行ったしえ、福岡、ちなみに福岡行った時は誰もやってなかった。で空のキャリーだけが玄関前に置いてあって、え、そう福岡行って、次の日が記者会見と、お台場冒険王の公開収録、同じ日に2つあって、その次ぐらいかなヒューストン来た。でお台場その終わって18時ぐらいに、18時19時ぐらいかな帰ったのか。でそっからもう明日行くよっていう状況で、そっから準備してやばくないえ、だからめっちゃみんながねコメントでね、なんかちゃんと準備できててすごいみたいな、いやもうやばいんよマジ、前日のもう前日のもう19時過ぎぐらいからスタートして、やばくない？でもなんか今んとこ忘れ物はねない、忘れ物はゼロな気がする。今んとこなんか足りないなって思うのないかも。うん。意外とすごかった。
え、みんな時差ボケなんか分かんない、感じてんのかな。はなちゃんリストにマジ感謝、間違えない本当に。うん、英語はね、なんか意外とノリ意外とノリだった英語。そう、誕生日おめでとう、ありがとう。入国審査めっちゃ時間かかった気がするな。すごいね、めっちゃ時間かかった。誕生日おめでとう、ありがとう。あ、今日も、え、一緒だ、一緒。アメリカでもカラリサ、そうだよリサ普通。ヒューストンはまあ確かに気温は暑いかも。でもなんかマジでその湿気がそんなにマシ。まこちゃんのストーリーの飛んでったの左か2番目。え、まこちゃんのストーリーどれだろう。アーティスト違うよ、なんだっけ、私パフォーマーって答えた。おもろくない、大丈夫そう。パフォーマー、パフォーマー、ああリサだよ、リサリサリサ、そう左から2番目リサ。おもろくないおもろいよ。あ、ゆうちゃんありがとう。たーさん X ポストがめねえ、そう、みんなも押してくれてた。はなちゃんもありがとう。夜中の日本王ちゃんありがとう。いおりさ、さな、あ、え、だった気がする。やばいよね、やっほー。マーコハートありがとう。ヒューストンなのに配信の額がいつもの、今これベッドの上に置いてある携帯、確かにいつもと変わんないかも。いっぱい X に生誕ツイートしたよ、だってありがとう。 TikTok 可愛すぎたって嬉しい。やっとね上がった公式のやつ。そう、シュークリーム、シュークリームも上がったし、お姫様で動画も撮れたし、動画というか撮れてきたし、あとはいっぱい、あ、無事に終わった。でね、見て、うん、やってる。え、しかもね、5時までやるんだって。今何時？今4時か。あ、でもそうなる、もう時間。よしき、ありがとう、よしき、ニコも。はい、ありがとう。ん？ケーキ一緒、嬉しい、ケーキめっちゃ可愛いでしょ。木村、ありがとう。いい、いい。今の時間は4時9分、朝の。やばいよね。やばい時間。おもろやばい時間。誕生日おめでとうし、髪型変えすぎだって嬉しい。クラゲ、髪の毛多いからさ、なんかでかい。パジャマ、こっち、え、そうだよね、18時だよね、ちょうどね。2回お祝い、初めての経験だったよ。パジャマかわいい、これね、ピーチ姫してる、かわいいです。ピーチ姫セーターポストしてだってありがとう。仕事あった、お疲れ。お風呂まだこれからだよ。クマさんやに見えるよね、ちょ、毛量多すぎて毛量多すぎて。うん、おめでとう、ありがとう。日本帰ったらまだ、え、ね、何するんだろう。でもね、私思った、ヒューストンに限らないかもしれないけど、あの白米がね、ない。あ、まああるのかもしれないけど、その
ちょっとお目にかかってなくて、パンとかがパンパン、そうパンが多い。うんうん、幸せ26歳になってありがとう。あ、うどんね、うどん食べたい。リサうどん好き。そう、よりとお揃いにしたクラゲさん、はっちゃんもありがとうね、父さん。そう、クイズくないです、やったん。でもね、全部大きいかもしれない。なんか飲み物とかもう全部。いおりさクラゲです。クラゲさん、クラゲさんだよ。打ち合わせした、そうリサがねやってて、いおりがクラゲにしていいって言って、それにしようってした。アメリカサイズですね。ピザとかもめっちゃでかくでかいし、なんだっけ、飲み物もめっちゃでかいし、なんかサンドイッチとかがもうめっちゃでかくてびっくり。あのシェアサイズみたいな、絶対これシェアするやろみたいな。だけどなんか一人用かなみたいな。ひげちゃんありがとう、たまさん。ひげちゃん今はカラオケで友達がお昼様歌ってる。嬉しい、歌ってくれてるの。あ、めぐにゃありがとう。のようなアメリカン、え、ね、え、でもなんかね、ファンタオレンジみたいなやつ美味しかった。ファンタオレンジみたいなやつ、そこにあるやつ美味しい。帰りの飛行機何するんですか。ねえ、何するんだろうな。でも行きの飛行機でアナ雪見た。アナ雪見た2、可愛かった。誕生日おめでとう、ありがとう。日本まで何時間。え、めっちゃ結構長いよ。マジお尻なんて普通に凝る。うん、ファンタグレープも美味しい。え、美味しいよね。甘い、ちょっと甘いかな、ちょっと甘いかな。12時間、そんぐらいな気がする。そう、お尻なくなる、やばい、本当にそう、お尻なくなる。誕生日おめでとう、ありがとう。ねえ、いつも近い。あ、ノアタありがとう、おめでとうだって、やった。お尻ね、マジね、定期的にね叩かないとやばいよ、こうってこりにこりにこりこりこりです。うん、ライブまで観光、観光っていう観光はまだしてないかも。めっちゃそんなに。みーちゃんありがとう、たまさんありがとう。誕生日とずっと好きよ。あ、みーちゃんありがとう。うん、座りながらでも、うん、本当に来週、そうだよ、来週はからお話があるからね。そう、まあ、話がある。お土産まだ買ってない。今何時、 AM4 時、4時。誕生日おめでとう、ありがとう。たバカちゃんもありがとう。早く話そうね、絶対。よく眠くないね。うん、寝ようと思えばま寝れるね。誕生日おめでとう、ありがとう。そう、生活音聞こえる、かわいい。あ、ケーキいっぱいありがとう、よし。生誕祭までもうすぐ、え、そうなの、そうなんだよ、生誕祭までもう少しだよ。
翔子も起きてるよ。花ひとみは着替えてた？何パジャマに？すごいね、2人とも起きてるのね。あ、ドライヤー、え、でかいっけドライヤーそのパック出す方しんど、どういう状況？うん、なんかドライヤーの音が聞こえるかなみたいな話をしてます。すごいいっぱいプレゼントありがとう、よしき。結構大きいんだよね、風力、風力強い。おめでとう、素敵な一年になりますように、だって勇気ありがとう。うん、お誕生日おめでとう、ゆうちゃんありがとう。そうそうだよ、お誕生日おめでとう、ありがとう。18日のお話し会おめでとう、ゆうねえだってありがとう、いっぱい生活音。そうだね、あんまりさ、なんか2人であんまりね、そいつも一人だからね、新鮮です。カンだって本当に可愛い、だって嬉しい。うん、18日楽しみ、本当に。えぬちゃんありがとう、よっこハートありがとう、誕生日おめでとうだってありがとう、ミント、あーなちゃんもありがとう、たくさん。お部屋はそうだよ、誕生日たくさんだからゆっくりね、嬉しい、いっぱいしてくれてるよね、みんなの見てるポスト。そうずっとカウントダウンとかさせてくれてたりして、女子お祝いするね、だってありがとう。テレビ続けてるけど、なんかオリンピック見てたりしてた。そうサナピヨお誕生日おめでとう、だってありがとう。うん、東京ちまよこちゃんやってるな、やばい、18時とか10そんぐらいだもんね。コロちゃんみんな起きてるかな、あ、ごめんごめん、やばタワマツね、そうみんなの今ね名前をね読んでね、よしきありがとう、いっぱいね、ありがとうたくさん。うん、かわいいフィルターだった、みずちゃんありがとう、本当にたくさん、なんかいっぱいフェスの配信してくれると思わなくて、お顔見れてめっちゃ嬉しい。いやーなんかさ、本当にさ、なんかちょうど当日ってなると今日しかないなってなって、そう日本時間で明日だと過ぎちゃってるからどうしよう。でも明日とかだったらできた、え、どうだったんだろう、逆に難しかったのか、だから本当にできてよかった。誕生日し終わってる可能性、え、それ本当嫌なんだよ。そうなの、私このルーム初めて見た今。そうタワーさんたくさんだけ全然だよ、ありがとう。うん、ここありがとう、日本でしたのどっちも、そう今11日一緒かも。うん、よくありがとう、オートもありがとうね、タワーさんありがとう。ユースとか配信してワンチャンしか持てなかった、いやーそれな、エサもできないかと思ってた、本当に。リオちゃんお誕生日おめでとう、ありがとう、うん、嬉しい、ありがとう本当に、ヨシキンいっぱい、え、すごい、ハッピーバースデーみたいな風船みたいなのもあるの、すごいすごいすごい、踊ったよ花ちゃん。コタありがとう、タワーさんありがとう、コタすごいね、いろんないっぱいギフトだ、いっぱいな、たくさん、すごい。ビスタローさんありがとう、ハッピーバースデー、 AM4 時早起きなのよ。ちなみに夜更かしていうかね、ていうかていうかていうかね、日本、え、なんで、え、壊れた、え、昨日使えたよ、うん、え、あの右側だよ、入って右、え、昨日だってそこでやったもん、え、やってよやってみてよ、右側だよ、
できるよって、うん、なんか2個あるじゃんフラグが。どっちも私もなんかあれって感じだったけど押し込んだらいけるいける絶対。ドライヤーがなんかねならないらしい。フラグ刺さらない。あ刺さるじゃん。ガチ壊れそれ。めっちゃ困るじゃん。しかもなんかフロントとかさ分かんないかな。イングリッシュだからね、やばいよね。もう一回頑張ってくれるし。じゃあ確かに花ちゃんとひとみんとこに借りに行けば最悪。そうこれ踊った。神様彼が私より可愛い子がいることに。あ、なるじゃん。なるじゃん、なるじゃん、なるじゃん。めっちゃ音でかくない？全然聞こえるんだけど。全然聞こえてるよ。まあすごい、流れ星いっぱい。めっちゃなるやん。めっちゃなるやん。音でかい。でも壊れてなくてよかった。本当にそう、間違いない。本当に壊れてたらどうしようって。でも花ちゃんと翔くんが起きてくれて、違う、花ちゃんと瞳が起きてくれてるって思ったら借りれるのか。リアルヒューストン。ドライヤー直っ、うん大丈夫っぽい、大丈夫っぽい。でかくない。いや、リサだけじゃないよ、翔子も起きてる。あ、でも翔子野球始まるって言ってた。もうそろそろ見てんじゃん今多分。野球始まると寝れないって言ってた。もう始まってるか、見てるかも。中学生も始まってるか。カッキーハートありがとう。起きてる。もう寝る時間ない。まだ起きてるの、まだ起きてるの。今日は楽しかった。あんこちゃんも起きてるのかな。なんだろう、母ちゃんかわいい。点取られてるの。やってさ、朝日ある。まだだよさすがに。TikTok のお姫様を買いすぎてないと。嬉しい、ありがとう、リサのよ。今朝の4時。今日はオフじゃないよ。配信してくれてありがとう。こちらこそできないかと思ってたから、できてよかった。てかなんか本当にそうだよ、朝の4時にショールームやばい。シュークリームコメントね、ありがとう。優しい。誕生日おめでとう、ありがとう。みんな眠くなってきた。いきなり花ちゃん配信始まったから。そう、なんかさっきまでずっと一緒にいて、リサがお誕生日だから配信したいなって言ったら、していいんじゃないってなって、で私も配信しようかなって花ちゃんが言ってて、えってなったけど、でも花ちゃんの誕生日とかじゃなかったらさ寝た方がいいんじゃないって思ったけど、やろうかなって言ってたから、なんか嬉しい、なんか嬉しい。えぬちゃんハートありがとう。でもそう、日本時間合わせ、いやそうなんだよね。だからね、こっちが昼とかちょっと時間あるかもって思っても、逆に日本が0時過ぎてたりするとできないから、そうそうなんだよね。はなちゃんが眠くないって言ってた。なんか今日途中空き時間があって、一回寝に帰れた時間あった。チンハートありがとう。うん、そう、日本時間に合わせる。マジでめっちゃ逆なんだよね。逆、じゃあ海外では誕生日会のレアめっちゃレアだった、びっくりした。
本当にあのその会場でお祝いしていただけると思わなかったからもうびっくりした。乾いたの早っ、ね、早いよねドライヤー、早いよねやっぱ思う、どんな早い、しかもちゃんと乾いてる、びっくりびっくり仰天、髪乾かすの早い。アンナはどうだろう、寝てるのかな。ジャンプしてくるかもって可愛かった、嬉しい、ありがとう見てくれて。アンナモーメント来た、え、アンナも起きてんじゃね、みんな起きてるんじゃねみたいな、なんか嬉しくなってくる、なんかなんでなんか嬉しい。あ、モーメントあげよっかなりさんも、じゃあモーメントあげよっかなりさんも、みんな起きてるよね、証拠。それはそうだよ。いや、でもさ、さすがにもう 寝るかなみたいな。私が一番。何が？確かに。寝ないで。マイカも起きてるって。寝ないで。お願い。寝ないでね。あ、野球見てるらしい。でも点取られたんでしょ、早速。でも私が見る前に点取られた。あら。お風呂入る前、入ってる。らしい。寝ないで、始まったか、寝ないで、寝ないで、夏寝ないでね、翔子いるよ、寝てていいよ。イコラブ夜に強いよね、みんな朝弱くない、逆に夜型案件。なんか前髪がさちょっと短い。寝ないで、モーメントあげようか。サナツンは寝てそう、どうだろう、寝てると思う？まだ誰も寝てないと思う。まださすがに私がだって最速じゃない？確かに早いもんね、確かにみんな起きてそう、ボフっぽい。めづらいかも。りょうありがとう、たわさん。さなつは飲んでる？3時間ぐらい。そうなんだよ、今日ね21時半スタートだったんだよ、本当はライブがこっちの時間でね、なんだけど1時間だっけ、あの1時間22時半からになって22時半からライブだったから終わったのが23時45分ぐらいで、そのあと15分だよって感じだったの、誕生日までみたいな感じだったから、そんぐらいに終わった。アメリカっぽいよね、めっちゃ。日本じゃ絶対ない時間じゃない、本当に。ヒロミンとありがとう、ヒロミンありがとう。そうなんか逆にさ終わるよね、なんか21時ぐらい、最悪遅くてもぐらいじゃない、22時。そうそう、だからジャンプできたの、終わってすぐもう15分ぐらいでジャンプの時間確かに帰れないもんだよ、それだ、それよ、だからか。でもこっちの人はどうしてんだろうねだってうちらがライブ終わってもなんか今から始まりますみたいな感じのとこもあったから、すごいよね、どういう状況かな。メリラさんありがとう、タワーさんありがとう。ね、本当にびっくりだよ、みんな車なのか、確かに。ジュキありがとう、タワーさん、ジュキありがとう、ジュキ
あと近所の人に会う。え、そうなんだ。へえ。男みんな寝てない。やっぱ寝ないよね。みんなも眠くないの？大丈夫そう。21時半だからライブ。でもなんか新鮮だったよ。てかびっくりしたもん。なんかそんぐらいの時間にライブしたの初めてで。シキありがとう。シキ。そう。日本じゃ絶対ないやん。マジ。でもなんかいいよね。はなちゃんはライブのテンション抜けてなかったけど、リサは落ち着いてる。落ち着いてる、リサ。でもありがとう。あ、コタハッピーバースデーの風船嬉しい。こんばんは。カウントライブとかよりは確かに確かにカウントダウンライブだったら遅くなる。クロちゃんみんな起きてる。割と起きてるかもしれない。夜転換ある。マジ？レア配信だよ。30分。アラブリハラちゃん出た。どういうこと？アラブってんの今。大丈夫そう？ヒューストンからこんばんは。こんばんは。アラブってるのかな？テンション高いのか今。でも言うても4時32分だから。もう間も5時。え、すごいテンション高いよ。もうなんか顔のなんか見ただけで分かった。急に電源切れる。もうまも。こんばんは。しこりさわいびあおい。なんかみんなあれかも。2人いつもね、ほぼ決まってるメンバーと一緒になる。はなちゃんめっちゃ深夜テンションでやばい。深夜テンションね。うん。あんこちゃんも起きてさ。英語の煽り全部再現してくれてる。はなちゃんおもろい。おもろい。くわくわハッピーバースデーありがとう。うん。時差ボケね。時差ボケあんまなんか、わかんない。あんまりその感じてないかも。人鼻で騒いでる。おもろい。おもろいね。騒いでるのか。2人で起きてるとね。またしかもまだ全然そのテンションが高い。しょこちゃんはもう今は何をしているかと言いますと、布団に入っています。で、携帯を見てる。きっと野球を見ながらですかね。野球を見ながら落ち込んでる。なんで？2点目入った。え？2点目入ったらしいです。え、今日はどこと？ヤクルトです。あ、ヤクルト。ヤクルトらしいです。野球見てる。横断幕めっちゃ可愛かった。ピンクがいっぱいで可愛かった。嬉しい。なんか横断幕をさ、なんかこう、なんか生誕祭、それこそ思い出した。あのコロナ禍前のね、めっちゃお話し会とかの時にさ、皆さんがすごく横断幕をあの用意してくださってたっていうのをめっちゃ思い出して、思い出した。めっちゃめっちゃ可愛い。しかも絶対アイドル M9 でのやつだったし、そう、あの衣装も大好きだったから。すごい、デザイン天才チャンネル。本当に可愛かった。マジ可愛い。うん、ねえ、ポスターもね、ちょっと見に行くね。日本帰ったら絶対行く。絶対行くよ。何が何でもね。ゆうちゃんまたありがとう。
握手会された時ね、めっちゃ懐かしくない？やばいよね、本当に懐かしい。だから思い出したもん。はやちゃんありがとう。シー君見てくれたの？すごい、みんな結構さポスターねもう行ってくれてたりしてた。あ、今日行ったよだって、嬉しい。帰ってきて間に合った。そうなんかね、見に行けないのかもとか思ってたの。ワンちゃん終わってるかもみたいな。でも行けそうな気がしてる。もかちゃんハートありがとうね。行ける、行こう。19日まで、さすがに行けるんじゃない？スケジュールが行けると信じたいよ、どうにかして。え、待って、行けないかな。え、嘘でしょ。絶対行くから、絶対行くよ。ふんふん、りょう、ハートありがとう。あーねー、ずっと会ってないから、見よう絶対。エリカちゃん、エリカちゃんありがとう。タワーさんありがとうね、おめでとう。クラゲかわいい、クラゲさん。私と髪型今クラゲ、とってもクラゲです。でもめっちゃ涼しい、マジ何回も言うけど。カナとハッピーバースデーありがとう。エリカちゃんもありがとう。ゴマサバもありがとう。とってもクラゲだよ、クラゲ。マジか、やったん。ほぼワンちゃんちょっと2回目説生まれてきたけど、ほぼ初めてだった気がする。めっちゃ悩んだ。なんかせっかくだからいつも違う髪、いつもと違う髪型にしようかなって思ってて、で昨日高めのストレートツインをしたから今日はどうしようかなって思ってめっちゃ悩んで、そしたら今日もヘアさんと一緒に決めて、あ、じゃあクラゲはってなって。確かにクラゲはあんまやんないかも、レアかも。でもりさ毛量多いからできるかなってなって、やったらいける、いけて、そういけた。うん、めっちゃマジで毛量多い。そう、安定のハロー、ハロー、ありがとう。タワーさんありがとうね、ハロー。何ピクミンピクミン懐かしい。周年ワンちゃんクラゲ、クラゲジャパンでもクラゲ、クラゲ確かにやってないかも。ジャパン、ジャパンでクラゲやったっけ、あんま記憶にない。5周年でしょ、かわいい妖精。はなちゃん頭にお花つけてんの、おもろい。あはこれ、これさ、このさ、あのなんていうの、あれおもろいよね。生体面とクマかクラゲでいいよ。クマはちょっとはずい、クマはちょっとね。やってたやつね、あれなんだろうと思ってたもん。そしたらめっちゃ裏で、あのなんか警備の方とかもなんかつけてらっしゃっててなんかみんなつけてて可愛かった。誕生日おめでとうございますって、ありがとう、ゆくちゃん。そう、警備の逆転してほしい、本当にね。え、ね、止まってる？大丈夫？回線？うん？持った？え？え、止まってる？人による？帰りなさい、だって今動いて大丈夫だよ、戻った、復活。お、これは復活の舞かな。いやでも気づかなかったな、ヒューストンと思えないくらい通常点。え、でしょ、何も変わってない。ま、別にね、変わるあれもねないね、何も。時間だけだね変わってるの